じゃあ腕前に出してください。これ止めてください、はい、上からカートします。あ、落ちますね。今日水飲んでません。落ちます。はい、右に走ります、はい、後ろで前に出してください。これも落ちます、はい、で右に倒して前傾ですね。前に出してください。やっぱ落ちちゃうんですね、左に倒して後傾、落ちます、左に倒して前傾、これも落ちますね、よし、ちょっと足の方行きますね。はい、足なんですけど、かかとつけてつま先持ち上げてみてください、はい、で上からカートしますね。これで大丈夫です。こちらも大丈夫です。 OK です、はい、膝を少し持ち上げてみてください。ここで止めてください、はい、これが落ちちゃうんですね、はい、こちら、はい、あら頑張ってるけどちょっとやっぱり強くはないですね、はい、それとあとですね、チャクラ見ますけど、こちらから押しますんで押されないようにしててください、はい、これ大丈夫ですね、はい、大丈夫です、はい、ではチャクラを見ていきます、はい、下から結構今表現したから喉はいいかもしれない。はい、やっぱり感情のとこですね。ここ感情？3番ですね、はい、3番のところにの振動数低いんですよ、ここがね、でここをちょっとさらに崩して、はい、こちらから押してみますと崩れちゃいますよね、はい、崩れちゃう。3番ですね、はい、でちょっとここを崩すとこっちに合っちゃう。合っちゃうってことですか？そうすると合っちゃうと安定するんだよ、ほら。びっくり。でしょ？でもう一回3番崩してみるとバランスなんですよ。あ、そうなんですね、だからチャクラがこれだと崩れるでしょ。チャクラがどっか振動数が上がってればいいってことじゃない。だからハートの振動数上げればいいって言ってハートだけ上げてもダメなんですよね。全体のバランス。そう、全体のバランスだから全部のチャクラが開くと神につながるって言われてるんだけど、全体がバランスよく上がっていかないと意味ないですよね。なるほど、はい、それで調整をちょっと行っちゃいますね。はい、じゃあ今から調整を行いますね。はい、ちょっと大雑把ですけどね、やってみました。はい、じゃあ腕前に出してください。はい、これ止まりますね。バシッと止まります。はい、右に倒して後ろ。バシッと止まります。バシッと止まる。右に倒して前傾。はい、これもバシッと止まっちゃいます。大丈夫ですね。はい、前傾してください。はい、これも止まっちゃいます。かかとつけてつま先を上げてください。でさっきよりこれ上がってます。これしっかりしてます。しっかりしてます。はい、膝持ち上げてみてください。これ止めてください。しっかりしてますね。はい、落ちません。これさっき落っこっちゃったんですけども、もう落ちないですね。はい。で横から押してみます。はい。押されません。はい。全然押されない。全然押されない。全然押されない。でさっき崩した3番をもう一回崩してみます。と念入りに崩してみます。変わんないですね。崩して。全然崩れない。これ